結構カビがいっぱいっていうのはなんとなくわかると思うんですけども、簡単にできる方法を今回はご紹介したいと思います。まずは60度のお湯を洗濯槽にいっぱい入れます。キシクリーンを10杯待ってる間にちょっと外の周辺をお掃除したいと思います。使うのは隙間とかって結構汚れて溜まってるんだよねと触れます。はい、わかめちゃんができてるか見てみたいと思います。ムーブオンで検索。